走ってる夢に向かって走るのか、それとも途中腐って錆びるのか。この僕の列車はお構いなく今日も微妙人をさらい出す。なりたいものやりたいこと、子供の頃の夢見心、それを燃料にして走り出す。途中下車向こうに出かけになる。走ること走り続けるほど夢を聞く数も増えるもの。切符が取れた夢行きの文字、不安に駆られが済むひととき忘れるなとあの気持ち騒ぎ出す。その時また車輪は回り出す。列車行き先は自分に見える。だからこそ僕は僕でいれる。